こんにちは。時間生物学の、今回はですね、今までのそのサイエンティフィックな、ことと少し違ってですね、人文学、文系のですね、文系の中にもその人文系と社会系っていうのが、あるわけなんですけど、哲学とか美学とかは、人文系とよく言われたりとか、していて、今回そちらの立場からですね、生物時計とか、生命と時間の関わりみたいなものに関してフィーチャーしてみたいと思います。で、今回は全般僕がですね、生物時計をちょっと歴史的な観点、特に文化史的な観点から見る、糸口みたいなものを少し、お話ししたいと思っていて。で、後半はですね、名古屋市立大学の、野村直樹先生に、文化人類学、あるいはコミュニケーション論とか哲学の、におけるその時間の問題っていうものについて、お話しして、いろいろ野村先生とお話をさせていただこうかなというふうに思って、いますので、ぜひ、こんな見方もあるのかっていうことが少しでもあればなと、思って紹介したいと思います。で、私の方からは、私は生物学史という、科学史に関係するような、講座も持っているんですけれども、もともと僕自身がその生物時計に興味を持ったものがですね、実は生物学的な理由というよりは科学史的な理由だったので、そのあたりのことをお話しできればなというふうに思っています。僕がですね、大学3年から4年にかけてですね、初めて生物時計という概念を知った時にですね、ちょうど人文系の雑誌でですね、全く同じ出版社の青土社というところから「現代思想」という雑誌と「イマーゴ」という、2つの雑誌が出ていてですね、で同じような特集号があったんですね。現代思想っていうのは、哲学とか思想系でよく読まれてる雑誌なんですけども、そこでは時間と生命という、論集が出され、イマーゴという、ちょっと心理系とかですね、マインドサイエンスとかの、雑誌の方で、生物にとって時間とは何かという特集号が出ました。パッと見同じような、特集号ですよね。ところがですね、中身を開くとですね、全く違うんですね。で、イマゴっていう方はですね、割とその時間生物学者の、僕らのですね、サイエンスとしての同僚に近い人がたくさん書いていて、生物にはこういった現象がある、時間的な変化を伴うリズムの現象であるとかっていうのが紹介されているのに対して、その現代思想史の場合は、もっとですね、当然思想なので哲学的な、そもそも時間とは何かとか、そもそも生命にとっての時間とはっていう問題を、具体的なその生命現象というよりは、その自然的なところでですね、非常に、ある意味で難しくですね、議論しているというのが、ずらっと並んでいました。で、実際にですね、例えば量子力学における時間とかっていうのは、そもそもすごく哲学的な問題をはらんでいるわけですよね。現象論を羅列するみたいな話とは全く違うわけなんですよね。で、なので、これは相当違うですよね。絶望的に噛み合ってないなと思いました。で、僕たちがその時間生物学において生命と時間についていろいろと論じているというのは、ここでいうその右側の方のですね、に関しては非常によく論じているんだけども、逆にその思想系、哲学系で論じられている、そもそもの時間論という分野とか、とは、どの程度関わってるのかっていうのは全然自明じゃないわけですね。で、なので、なんか橋渡しができないかってことをいろいろと考えて、いました。で、それはいろんなやり方があるんだと思うんですけれども、これから後半にお話しいただく野村先生なんかは、かなりある意味ダイレクトにですね、こちらの哲学的な、
時間論の成果なんかも吸い上げながら論を展開し、してくださると思うんですけども、私はですね、科学をですね、少し外側から、考えるという意味での科学史とか科学論にもともと興味があってですね、生命と時間をどういうふうに考えてきたのかっていうことを、なんていうのかな、その歴史的にいろんな人が生命とか、リズムとか、体内時計っていうことをどういうイメージで捉えてきたのかっていうことを真面目に調べるっていうことが大事なんじゃないかなというふうに思って、科学史のネタとして生物時計が非常に良いのではないかという、構想を持ちました。で、生物時計の科学史研究は面白いはずであるという、直感を持ったわけですね。で、これなぜかというとですね、いくつか積極的な理由があって、まずですね、生物時計って時計を知らない人間が考えにくい概念だと思うんですよね。生物学って結構その人工物を自然に当てはめて、それで自然を解釈する、して、いつの間にかそれが、自然の生を捉えたものだっていう概念に置き換わるっていうプロセスをたどることって結構多くて、例えばウィリアム・ハーベイというのが心臓をポンプになぞらえて、あるいは輸液システムとして考えて、それで心臓の位置づけを解釈し直したっていうようなこととか、もう結構無限にあるわけです。で、生物学においてこういったその人工物を当てはめて解釈するっていうことに関して、生物時計っていうのはやはり非常に顕著な例であると。なので、生物学の概念がどういうふうに成立してきたのかっていうことに関して、きちんと追うためのモデルとしてもいいだろうと。で、2番目は、これは、生物学においてモデル生物が重要なようにですね、科学史においても歴史研究においてもモデルっていうのはすごい重要で、生物時計の研究っていうのは、1936年とか4、5年にビューニングという人が生物時計の概念を出すんですけども、それから考えるとかなり歴史が浅くてですね、資料をたどりやすいという現実的なメリットがあります。で、これは実際に科学研究をやろうとするときにはすごく重要なことで、ある程度全体像をつかむために資料を集めるっていうことが比較的他のですね、例えば進化論とかに比べるとずっと小さくて、扱いやすいんじゃないかというふうに思ったことがありますね。ただ、単にちっちゃいだけだとダメで、やはりその分野としていろんな要素が詰まっている面白さっていうのがないといけないと思うんですよね。で、生物時計の分野というのは黎明期から常に学際的で、現在でもその数学者とか生物学者、物理、化学、いろんな人が、お医者さんとかね、いろんな人が、関わっていますけれども、そのようにこのトピック自体が常に学際的だったので、そのダイナミズムはやはり面白いだろうということ。それから4番目はですね、2番目とちょっと逆のことなんですけども、確かに生物時計という概念が作られてからの歴史は浅いんですけれども、生物と時計を例えるとか、時計についていろいろな、イメージが語られるっていうことの歴史はすごく長くて、特に西洋だと12世紀以来機械時計というのがすごく特権的な立ち位置を持っていてですね、時計に関するメタファーがすごく延々と続いていたという、その延長線上に生物時計の発見というのが位置づけられるという見方もあり得るわけです。で、それはもっと長期的な意味での歴史的な興味をとてもそそるものであるということですね。それから、5番目はですね、後でちょっとだけ触れればと思うんですけども、実はリズムっていうのは、いろんな、なんていうのかな、イメージの源泉で、必ずしもその自然科学的にも重要なトピックであるとともに、例えばオカルト的なものとかですね、自然科学が近代化するに伴って異端視されていくような
文化、まあ、占星術なんかもそうなんですけども、そういったもののとかなり近いところにあるんですよね。でそういったあのいろいろな雑多な、文化みたいなものとも、関連する、というのが、それも面白いものだなと、ということで、あの当時私が考えていたのは、その生物時計とか生命とリズムっていうキーワードをの周辺を、歴史的に、辿っていくことで、僕たちがあの現在その僕たち自身のですね、物の見方の歴史的な経緯とか、あの生き物の見方とかリズムの捉え方の足元を捉え直せるんじゃないかというふうに、まあ、考えた、わけです。じゃあ具体的に何を調べるかっていうことですが、まあ、太陽時計って概念がどうやって成立してきたのかっていうことの、あの科学論的な背景、科学論的な背景っていうのは、あのどういう科学者がこういうふうに学説を構築したっていうだけじゃなくて、もっと時代の雰囲気とか、文化的な背景みたいなものを含むものなんですけども、それからあの実際にできてきたその太陽時計の概念というのがどういうふうに社会に伝播していたのか、科学者、必ずしも科学者の思い通りに広がるとは限らないんで、その、あの意味が変容していく、変わっていくっていうのも、現実的に起こるわけですね。で、ある科学概念がどういうふうに、意味を変えて受け止められていったのかっていうこと自体をきちんと記述するっていうのは、やはりあの歴史家あるいは、社会学者とかの、 あの人文系あるいは社会学のとか歴史家の、非常に重要な研究テーマなので、それは、あっていいだろうと思うわけです。で、そうすると何かの5つぐらいの研究テーマが思いつくわけですね。時間生物学というものがそもそもどういうふうに展開してきたのかということを、ある学説史という形で、捉えるということですね。科学者が、時間生物学の発展をどう記述してきたのかということとも関係する話です。ただそういう、記述はですね、大体ですね、成功した科学者のサクセスストーリーの歴史になるんですよね。で、これは、まあ、あの一つの見方ではあるんですけども、ある種の勝利者史観なわけです。でも、あの英雄をつないでいくような歴史の書き方ですよね。でもそこでは、その時代の、例えば庶民の暮らしがどうだとか的な話っていうのは抜け落ちますよね、そういう記述の仕方だと。で、なので、あのもう少しですね、その学説史としては、消えてった学説とか、あるいはそのある科学者の論に影響を与えたであろう時代的な雰囲気みたいなものまで含めて、ちょっと考えていきたいなっていうことなんです。で、そうするとあの時計と生命、まあ、節時計というのを単にあのサーカディアンリズムの学説史というだけではなくて、もっと広く生命と時計、生命とリズムの関係性みたいなものでの歴史として考えると、時計と生命をどういうふうに例えなぞらえてきたっていう、まあ、先ほどちょっと言いましたけど、そういう歴史が実際にあるので、それについて、一応把握していたりとか、あとリズムとかに関してどういうふうに人々は考えてきたんだろうかとか、あとリズムと生命のイメージの歴史について考えるとか、あの調べるとか、あとはもちろん実際の生物時計の現在の研究がどういう、状況になっているのかということもあの重要だということになるわけです。で、まあ、今回はですね、この中でいくつかのトピックをちょっとパラッと紹介していきたいと思います。で、その前に、なんで科学の今イメージとか、まあ、一種の物語性ですよね、あのに着目するのか、まあ、つまり科学においてイメージとか物語っていうのはやっぱりデータの前には、むしろ良くないもので、先入観を排除してっていうふうに、まあ、あの考えがちなんですけども、実は科学においてイメージとか物語性っていうのは少なくともかなり重要な位置を持ちます。で、例えばですね、
まあ、こういうのがありますね。アポトーシスという概念がありますよね。これはプログラム細胞死とも、まあ、言われているわけなんですけれども、まあ、手が形成されるとき、最初は短くみたいなのがあって、そこからだんだん区切り取られていくときに、細胞が死んでいくことで手の形が出来上がるとか、まあ、オタマジャクシの尻尾がだんだんアポトーシスによって崩壊していって、カエルになるとかですね、まあ、そういったことがありますよね。で、かなり多くの人を魅了してきた概念だと思うんですね。で、それはこういうふうに語られるんですよ。例えば、その仕組まれた死であるとか、あとは生きるための死ですよね。生のための死であるとか、あとはあるいは成長するための死。これはとても実は文学的な言葉ですよね。文学的な概念ですよね。で、ある意味で私たちがなんでアポトーシスを面白い概念だと言うかというと、こうした文学的なイメージをすごく喚起する、科学概念であるからだと思うんですね。で、つまり科学概念というのは、まあ、どんなに客観的にやったところでですね、それがある種の文学的なイメージを生じる場合っていうのがやっぱあるわけです。で、特にそれは科学的に面白いとか、科学的に重要だと言われている概念であればあるほど、実は文学的なイメージを生み出してくる場合が多いんだと思うんですね。逆に言えば、科学的に面白いっていうのは、科学の枠外から見ても本当は面白いものなんじゃないかなと思うんです。なんか皆さんのがやってるのは科学的に面白い研究だと思うんですけど、それは多分科学的にだけじゃなくて、やっぱり純粋にいろんな立場から見ても面白いっていうことだと思うんです。で、科学的に面白いっていう、その科学者による価値判断っていうのは、その科学者の集団の持っている文化的な、あるいは社会的な特性と当然ながら関わりがありますし、で、そういったものがとても面白いんだっていうことになると、それは当然若い学生さん、まあ、皆さんのような学生さんとか、がある分野に、飛び込んでいくモチベーションにもなりますよね。なので、例えば脳科学が面白いとか、こういうサイエンスがとても面白いっていうイメージとか物語性というのがあれば、まあ、それはその分野の科学者の再生産にもつながるということは、事実上その分野を形成していくドライビングフォースになったりも実はしてるわけですね、科学者、社会的には。なので、実はイメージ性とか物語性っていうのは、客観的でないからといって否定されるべきものというよりは、一部ではそれを利用しながら、一部ではその過剰な語りを排斥しながら科学というのは、進んでいるので、少なくとも科学のありようには関わる非常に重要な要素であるというふうに考えられるわけです。で、翻ってその、まあ、リズムとか生物時計といったものに、あと、もし私たちが惹かれているとしたらですね、その惹かれる文化的な背景とか歴史的な背景ってどういうものだったのかとかいうことをまあ考えるわけです。これは自分を知るっていうことにもなりますよね。あるいは、生物時計なんてつまんないなぁと思う方もおられるでしょう。実は僕自身も、一部では生物時計ってつまんないなと思ってた時期があります。で、それもなんでつまんないかっていうのは、リズムに関するある見方と関係して、います。で、なので、その興味、あるいは興味のなさっていうものが、どういう文化的、思想的、社会的な背景を、あるのかっていうのを調べるというのは、結構重要なことだというふうに思っていますし、まあ、科学の概念がどういうふうに成立して、どういうふうに受容され、どういうふうに伝播されていくのかっていうことを、まあ、記述するっていうことは、科学の豊かさとか、科学と社会の関わりっていうことを考える上でも、実はとても重要なことだろうというふうに、思っています。そして、繰り返しますが、生物時計っていうのはそれのネタとして、とても面白いものなんじゃないかというふうに私は思っているっていうことなんですね。リズムのイメージっていうものはどういうふうに考えられるのかっていうことをいくつか、まあ、挙げてみたいと思うんですね。
で、リズムのイメージっていうのは繰り返し起こるので、ある種その構造としては円運動とか循環構造とか、あるいは螺旋構造みたいな、そういったものを想起させる、ものだなというふうに思いますよね。それから、リズムが何が、周期性を刻んでいるかっていうのも、重要なところなわけですけども、人間の外の、がぐるぐる、周期性を持っているっていう場合、例えば季節性とか、惑星の、がぐるぐる回ってるとか、天文学的な周期性とか、いろいろなものもありますし、から私たちの体の中の周期性っていうのも、時間生物学の講義の中でも出てきたように、いろいろなタイプがあるわけですよね。その脳波もそうだし、ガージスリズムもそうだし、細胞分裂もそうだし、ある意味ではさらに死と再生、デスと再生ですね、のリズムとか世代交代みたいなものにも周期性っていうのはありますよね。それから、なんていうのかな、再帰的な構造であるということは何を意味するかというと、次に何を起こすかということが予測できる、だから予言的な性格を帯びてくるということが、リズムには付きまとうわけですね。で、ガッツリズムなんかも次に朝に何が起きるかっていうことをある程度体の中で予測して、それに対して準備するから意味があるのだっていう言い方もしますけども、それも一種の予言的な性格を体内時計が、生命システムの中で持っているということが、言えるわけなんですけれども、実際に例えば経済予測にしても占いにしても占星術とか典型的ですけど、あるものが繰り返し起こるということを考えて、で、それのに、だから次に何かが起こるでしょうみたいにやる場合が多いわけですよね。で、なので、このリズムのイメージの中には、そういった占いにもつながるような、ある種の怪しい未来予測とか、予言とかが伴ってくると。いうのがある程度必然的なものかなというふうに思っています。それから単調性とダイナミズムの対比って書いたのはどういうことかというと、リズムが僕は面白いなと思ってるのは、例えばですね、真夜中に暗い部屋で蛇口から水がポタポタと落ちているっていう表現があったとしますよね。これはどういうイメージかというと、とっても気だるくて、行き詰まっていて、単調で、凡庸な、なんかすごくネガティブなイメージの時にそういう描写ってあると思うんですよね。で、それもリズムのイメージの一つです。でも同時にすごく活気のあるお祭り、年に1回のカーニバルみたいなお祭りとか、あるいは心臓バクバクみたいな、そのリズムっていうのはすごくダイナミックでアクティブでポジティブな、リズムですよね。で、特にカーニバルなんかは日常性を離れたすごく、単調さの対極にあるような、ダイナミズムを意味していますよね。でも同じ周期性なわけですよね。ですから、そのリズムの面白い点は、リズムというのはすごく単調さのイメージャリーにもなり、すごくダイナミックなイメージャリーにもなると、というものであると、ということなんです。それから音楽的な性質みたいな、音楽にリズムがつきもので、もしかすると野村先生が少しお話になるかもしれませんけれども、リズミックであるということと、音楽に伴ういろんな事柄とのというのは連想が結びつきやすいということになりますよね。で、リズムの立ち位置というのは今見たように、特に単調さと、
ダイナミズムの対比ということを中心にちょっと書き出してみるとですね、なんでリズムが単調さのメタファーにもダイナミズムのメタファーにもなれるかっていうとですね、それは実は立ち位置の問題であるというふうに僕は思っていて、定常状態で、一定の状態からリズムを見るとですね、それは非常にダイナミックであるというふうに当然受け止められるわけですね。で、例えば、一定に収束する化学反応に比べたら、僕たちが見つけた体内時計の、振動する化学反応領域なんていうのはものすごく猛烈にダイナミックな化学反応現象で、ということになるわけです。で、その立場からいくと、すごくダイナミックなリズムの立場からいくと、定常状態っていうのはとても単純で凡庸な イメージに見えますよね。で、ところが世の中には当然ながらリズムよりもはるかに複雑なイベントとか、もう人生で1回しか起こらないようなものとか、いろいろと必ずしもリズミックに起きないイベントっていうのが、突発的なイベントも含めて、ありますよね。ものすごく複雑であったりとか、だからそういうのは複雑系の科学とかが使ったりとかするわけですけど、ちょっと括弧の位置が出れててすいませんけれども、で、こういったものはリズムの予測可能なリズムからすると非常に複雑で予想不可能っていうことになるわけですよね。でもそれが日常的な人生だというふうに考えればですね、その複雑な人生を生きている我々にとっては、リズミックなサインカーブというのはとても単純で凡庸で規則正しいものに思えてくるわけです。ですから私たちがですね、リズムをこの複雑系の立場から見ると凡庸であり単調であり、定常状態の立場から見るとすごくダイナミックであるっていうことなので、実はその同じリズムがダイナミックでもあり単調でもあるというのは、それぞれで私たちがその、リズムに対してどこの位置に自分を置いてるかによって変わってくるという、話だということが、見えてくるわけですよね。で、さらにですね、そのリズムはもう一つ非常に重要な性質があって、それはシンクロナイゼーションの話ですね。で、高松先生とか宇野先生が、私の講義の中でも共鳴みたいなことで語ったことですけれども、共鳴とか共振というものがあります。で、ダイナミクスとしては結合振動子系とかですね、共生的な同調であるとかっていうことと、関係があるわけですけども、同期するっていうこともありますよね。で、同期するっていうのはですね、例えば日常的には波長が合う合わないっていう言い方がありますが、これ周波数応答の話とか、シンクロナイゼーションの話そのものもですよね。ですからこれリズムのイメージそのものが日常言語の中にダイレクトに取り込まれているようなものですよね。だから、それから、私たちの体の中にある世界と、外の世界の対応みたいなものも、体の中のリズムと外のリズムが、対応してるみたいに考える世界観というのがありますよね。で、これは昔からあるんですけれども、そういった小宇宙とかっていう言い方の、人体を小宇宙として捉えるような見方みたいなものも、ことと関係があると考えられますし、あと同じリズムを持っているんだっていうことは、共時性の獲得と書いてありますけど、その同じ時間を共有しているという感覚、同じ時代を例えば生きているんだっていう感覚とかとすごく、結びつきやすいメタファーになります。なので、リズムというのは一方ではそのコミュニケーションのイメージとか、全体主義とかエコロジーとか、ある種の神秘主義と相性の良い場面っていうのも出てくるわけです。で、この辺りは野村先生の話にもおそらく関係のあることで、この辺りのことを哲学的あるいはコミュニケーションの立場からすごく深く考えられて、おられますので、少しお話が聞けるんじゃないかなと
というふうに思っています。でもこれもやはりリズムのとても重要な側面ですよね。で、実際に化学とか物理学においてリズムを見る時も、こういったものをある程度反映したというかですね、関連してなんていうのかな、リズムの面白さが語られている面があると思います。通常の化学反応に対して非線形の振動システムというのがいかにダイナミックかということを、よく線形動力学とかの教科書では書いてありますし、さらに工事のパターンへの足がかりとしてですね、リズムがある種の中間層として位置づけられるということがあります。で、この中間層っていうのは結構くせ者なんですけれども、結構生命をある種の中間層と考える考え方っていうのがあって、これはちょっと例えば単純な物質過程に関して生命はより高次の現象である。さらに、これはちょっとかなり宗教的な話ですけども、霊界とかアストラル界みたいな、これシュタイナーの、シュタイナー教育で、知られるシュタイナーさんの、図式です。私がそういうふうに思っているというのでは全くないですけども、こう考える人がいるということですね。だからある意味でのその宗教的な世界と、物質過程の中間層に生命を置く。で、そうするとこの3階層のレイヤーでいくと、生命とリズムというものがすごく対応されて考えられるので、生命とリズムとをある種同じように考える、で重ねていくっていう、イメージアリーの歴史というのが実際にあるということになります。生命とリズムを重ねて論じるということが実際にかなり多いんですけども、それはなぜかっていうことは、この構造を見ると割とリーズナブルに理解できるんじゃないかなというふうに思います。体内時計のイメージ、どういうイメージがを伝播過程で喚起したかっていうと、女優の寺島